と少しの我慢だよ。最上の新芽は先端にしかないんだよ。我慢できないよ。もう僕この幅でいいや。そんなこと言うもんじゃないぞ。はい。とうとうつくぞ、最上の新芽は目の前だ。僕だって欲しいだよ。僕だって欲しい。新芽ちょうだい、新芽ちょうだい、新芽ちょうだい、新芽ちょうだい。เข้มแข็งไว้ทาเคชินะอย่างนั้นเพื่อยูนิฟกรีนที